をもって申し立て上げまつりまする。従いまして、この度ミルカ10周年記念コンサートを催すにあたり、過去のにぎしくご参集いただきまして誠にありがとうございます。厚く御礼申し上げまする。さて、この度演じまするは相も変わらずフォルクロールでございまする。分けて皆々様方にお願い申し上げたてまするは、演者並びに裏方一同に至るまで未熟2年ものにござりますれば、やめ学ぶきところは袖やたもとで幾重にもお隠しあって、良きところは拍手栄光のご喝采、七重の膝を八重に折り、隅から隅までずずずいおん願い申し上げたてまつりまする。まずは御殿場慶賀同好会ミルカスイング楽団が演奏を立てまつります。そのため登場